おはようございます。すみません、昨日は。どういう仕事をしているか、ともこさんから聞いているけど、もう翔平とのギャップがありすぎて、とにかく指示出しが仕事をしているか、やってやすいですね。やってやすいけどね、やってそのやり方が間違ってるやり直しをめっちゃ夢中だよ。これ普通の若やったらやめるで。これ絶対やめる。あの人の指示聞いてるこれが絶対いかんね。絶対やめる。あの人の指示聞いてこれが絶対いかんね。絶対やめる。あの人の指示聞いてこれが絶対いかんね。
も皆さん、こんにちは。フィリピン水没芸人の田中です。今回はですね、ここ、同世に住む美女を探してみた。結局好きでしょ、あんたら。そうなのよ。結局見てる人たちね、僕たちの動画とか、フィリピンの YouTuber って大体ね、40代から60代みたいな、結構おじさん方がね、見てくれてるんで、だってフィリピン好きのおじさんイコールフィリピンの女性が好きってことでしょ。間違いない。そう、ここそうなんですよ。ここに住んでるんですけども、ここどうせスラム街に住んで、僕1年経つんですよ。やばいでしょ。1年経つことできなければ、女っ気も絶対ないんですよ。スラムに住んでるから、やっぱりスラムの女性と付き合った方がいいんじゃないかと思って、今回はそう、もう美女探しっていうか、彼女探し。俺の彼女を一緒に探そうの動画。いるんですか？いやね、正直1年住んでね、見たことあるっす。そんな見たことない。まあでも、ちらほら可愛い子は見つけますけど、本当10歳、11歳どうじゃない可愛くないですか？で、俺やっぱ1年住んで分かったことがあるんだけど、その19とか20歳とか、そのまあイケイケ世代のギャルの女の子たちが、こういうふうに暑い昼間出てこない。ゴキブリと一緒に夜出てくるない。もう夜。あれディスってるよ。じゃあゴキブリ探していきましょう。綺麗なゴキブリ探し。レッツゴー。ちなみになんか当てとかあるんですよ。当てはね、当てはないじゃない。じゃあとりあえずピンダしましょう。この可愛い子見つけましたって言うだけで。でも中島振り手が出て、でも、名前はそんなふうに、あや、ないよ、あらかくのだと思う。こちらがもう、時間まだ頑張った。かわいい。見つけた。いや、じゃあこれ、見つけた。要素が。カズ君見つけた。うわ、一個美人。先には分かんない。なんだか。いや、まだキュートでしょ。キュートの方でしょ。こういうの出すと、性犯罪者って言われる。ああ、いつもこんな感じでやってるんですか？いつもここ来て、みんなで。いや、あの言うてるやん。どうやってやるの言うてるやん。どこ住んでるの？どこ住んでるの？これね、これだから、もうギリギリ、上。だから、マジで
リトルバジャー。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 なるほどね。Harap ako ng magandang babae, taga-tope. Wala. ほとんどのさ、やっぱ可愛い子たちは出稼ぎとか出ちゃうのよ、みんな。やっぱね、国立の近くが、その安いこれ絶対行くやろ。絶対 KTV におるとかじゃん。そのスラム育ちの美女が。マーケットニュースと同じに行ここれフィリピン住みます芸人の人。フィリピン人の男は外国人に取られると思ったら嫌なんだよ。見つけたよ。クラッシャーコー。クラッシュかわいい見つけた。紹介します。僕の彼女です。かわいいな。かわいい。ちょっと緊張しちゃったよ。だいぶ結構頑張ってるけど、やっとくれてくれたから、4、5ヶ月はかかっちゃう。タイムシングルって私はフリーですね。わかる。さからないのにジャパニーズでなくて。Oh, Japanese guys are cute. Cute?
フィリピンで撮影したりとか、もう動画をまとめるぐらいでさ、いや時間かかるね。編集が、こう気分的には、もう10分ぐらいずつ切って出したいところなんやけど、岡山からマニラまで行って、これ10分ぐらいで切ってたらね、めっちゃなんか空港の中で成田で終わったりとか、そうですね。ちょっと映像的に微妙じゃないやっぱり、日本からフィリピンぐらいまで行かんと。コンテンツとして。なんか、見てもらいにくいよね。フィリピン行くよって言ってきながら、成田までしか行かんみたいな。一応、YMC 用のやつと、よりみつチャンネル用のやつと、ジャパニーズシューチャンネル用のやつと3本立てをやるよ。そういう構成にしようと思って撮った感じになる。同じ絵はどうしても使わざるを得ないところがあるんで、極力同じ絵を使わないようにしながら、3本の動画を作るっていう感じで撮ってきた。なかなかすごいですね。大変です。いや、大変ですよ。だから1本の動画を、1本のところをこうバーッとこう全部入れて、で、この部分はじゃあ、YMC ですか。この部分は、ヨレミスチャンネルで使うみたいな感じで切り分けていって、おのおのが大体1時間10分ぐらいずつの動画なんです。すごいですね。そういうのはもったいない。今は前。そうだね。なかなかいい感じの。ちょっとテロップを入れるかどうか迷ってますね。テロップを入れ出すとね、結構やばいんでね。めっちゃ時間かかりますよね。めっちゃ時間かかる。テロップ入れる作業だけでそんな1時間の長尺のやつだったらもう2時間ぐらい、2、3時間かかるやろね。平気で。かかりますね。はい、失礼します。円安ですよね。急激な円安。住んでる僕らからすると、円が安くて、ペソが高いっていうことなんですけども、先日ね、ツイッターでこんなツイートを僕しました。1万円が4000ペソ切るかもしれない。そうなると、日本円で売り上げ、何より給料を払っている経営者や、日本円で給料をもらってきた人が日本に始める。撤退する人も出てくる。収入が自動的に1、2割減ってしまうから。1割どころか2割は減っちゅう。はい、2割は減った。2割
だってもう、1万円ってこれ実際の換金レートで、これ為替やか。実際換金と思ってたら、1万円で4000ペソぐらい。もう直帰して4000ペソぐらい。4600とか、それぐらい。4600、800の間ぐらい。もうそしたら2割飛んでるやんか。そう。いわゆる2割物価高になってるけど、なるべく買えないようにした。けどね、大体今こんなバーが騒いだりね、大体、例えばね、僕らの生命保険、ドル高でしゅうわけ。今2割ぐらい、2割違う。いや、2割ぐらいね。3割ぐらいか。3割ぐらい。3割ぐらい儲かったってことになってるね。今はね、今だけね。今だけね、本当に。こんな、もう長期スパンで見ないって話でね。そうですね。お金が増えて、欲しくなったら、これは来るからっていうのは、こんなことっていうのは、急に始まったのかっていうと、そういうことに何回かね、直近で2015年、2017年なんかに、0.39が先ほどもおっしゃるように、通常は1万円より4400、4800ぐらいが通常だったので、2017年そういえばさ、金ですけれども、0.3万だから、1万円が3000で、解剖実習とかがちょっと不安なところなんで。ちょっと高くなる。2割、為替が高くなって2割高くなる。仕入れが。ただそれ当然跳ね返るんですよ。そうですね。あともう一つ。じゃあ担当が変わっちゃって、連絡先じゃあ教えてもらえますかって言ったら、ちょっと組織を通して正式に連絡をお願いしますって言って渡されて、で、メディカルシティの Facebook ページからメッセンジャーで、連絡してくださいって書いて、連絡を昨日の2時頃にしたけど、全く返信ないっていう。ピリピリしてるやん。そうですね。やっぱりアンバーがおらんとやばいかもしれない。でも彼女、本当から外れ中って言ったらね。それを個人的につながると結構厳しいからね。日本円でこの報酬をフィリピンで両替して、給料をついこのような、100万円で44万とかになっているのが、必要なことが空間に100万円もらったんですよ。37万とかですよ。2、3割、2割ちょいぐらい。2割ちょいぐらいね、売り上げが減ってしまった。なんで知ってるわけじゃないのに、2割ちょいなんて生活的なことをしてるのに、自分の会社にそれが嫌な状態になって、完璧に人員の整理しなきゃいけない。そういうような話を自分の整理それは、そうですね。日本から給料になって、日本が新型の給料、20万の給料になって、どうやって暮らしていたか。例えばね、20万の給料と、それを、1万円以降4500円で広がってた9万ペソになるわけです。それが3600円のブラウンですとどうなるかというと、20万円給与っていうのは、手育てで
72,000ペソしかないんです。9万ペソだったけれども、7万ドルになってしまったみたいで、もう4ヶ月してました。今ね、これに高い状況になっているか、今後、またその世界に行ってしまうので、常に今の時点で、安いデータとしては、実は、上手に上に作ってたりとか、ね、円で作るとか、実は上手に作るとか、今、日本ニュースも、ブースターショットした方がいい。はい。行ってないやろ。イオンでもう即日行ける。多分もう予約せずにも行けるわけがある。時間帯だけ確認しとったら、多分土曜日とか終日ある時間。平日は夜だけやけど、少し待つかもしれない。少し待つかもね。円が安いということが原因で、いろんなものの値段が上がってしまっているわけです。これが原因だって言われているのは、本当に言ってるんで、皆さん、どういうことなんですか、金利って言われてます。金利がどうもこうもなって、まず安いんだアメリカの方が金利が高いし、日本の方が金利が安いんだから、日本にお金を置いておいたら、ずっと買ったら高いんです。なんで、アメリカにお金を置いておきましょう、どういう買いましょうっていうのが、決めてるわけです。人数って何ですかね、日本の銀行にお金を置いておいたら金利がつかないのに、米ドルを買ってアメリカの銀行に置いておくと金利がどんどんつく状態になるんですから、もうそれは米ドルを買いましょう。これは金持ちだから、投資だから、新しいのを持って、米ドルに変えると、米ドルに変えるまあ、そんな状況で、日銀のプロする場合は、金利が上がるってことはどうかってことだ。銀行の金利が上がったりと、銀行の悪気があるわけじゃないんだよ。金利がどうしても上げられない。景気の悪いね、なんとかしたいから金利は上げませんって言ってるんだけども、その結果、円安になってしまったから、物価が上昇してしまった。黒田総裁は日本の景気をなんとかしようとして、金利をね、上げませんって言ったんだけども、結果、円安になったことによって、石油の値段ははい、お疲れ様です。相変わらず何か失礼します。はい。オリエンジですね。はい。イースターサンデー。今ね、マニラは本当に人口が減っちゃうくらいマニラの、ね、人少ないんですよ。これね、お盆みたいなもんで、みんなね、マニラに住んでる人が田舎に帰省しちゃってるんで、マニラずっと住んでる。この時期にね、4月の14号くらいから1週間ぐらい、マニラに来るとですね、レストランが閉まってるだとか、ショッピングモールが開いてないだとか、いろいろありますんで、イースターの前後にね、フィリピンに来る人は気をつけてください。僕ね、もう十何年か前、今はそんなことないけど、十何年か前はショッピングモールが1週間丸々休んだりとかしたんです。10年だから、maybe 10 years, more than 10 years. The Robinson was for 1 week. Now, only Thursday and Friday they close. 僕が行った日はちょうどイースターの次の日。この今話。はい。
17日までがイースター。おうん。まあ、そうそう。You don't have unfinished business. だから前言ったじゃん。I tried for the Japanese people. Zoom meeting with the people and who wants to set up a company in Philippines, who wants to do business, small business in Philippines, who wants to study, who wants to find for the meaning. So, なんていうか、ズームミーティングで、フィリピンで人口が安いから、フィリピンになんか物取りができるのかな。本当にご希望のあることを、ちょっとズームミーティングしていただいて、時には非常にフィリピンのビジネスに関して、そういっていますとか、まあちょっとフィリピンのビジネスがパートナーが複雑にしてるんですけど、レクチャーというか、説明させていただいてるんですけどね、これが思いのほか好評でですね、この方向で結構ですね、それというのを今後やっていけるのかなと思ってます。でもなんか、フィリピンで、できない自分で失敗するみたいな、聞いたことがありますね。どうなったらいいかというと、まず入り口で一回みんな、ほぼ全員がかけるんですね。ビジネスの登録だとか、会社のね、法人の立ち上げ登録なんか非常にうまくいかないっていうのが結構あるんですよ。それね、まず全員が失敗するんです。フィリピンでね、会社作りたいんだったら、うちの会社がサポートしますよなんて人たちがいるんですけど、その方がね、いつ失敗するかっていうことを、多分ね、説明しないんですよ。サポートはするんだけど、失敗の原因については説明しないように、全員、皆さん、こうやって、おいらっしゃいって、繰り返しあるんで、危ないところに、こう、ここ危ないところに、ここを見られるんですよ。皆さん、こうやって、だから、今日どうだってね、皆さん、おいらっしゃいって、家の上に、こことこことこことここ、危ないところに、を事前にする。事前にすることって、多分いないんだよ。全員同じところで今回失敗してるんじゃないかなって思うんですけども、これについてまず僕が説明するっていうのを、例えば、1つの1時間の授業で5時間とか受けてもらうと、フィリピンのビジネスのインフについては分かりますみたいな、ちょっとね、セミナー形式でやってみたらどうかな、やってみたらどうかな、自分でやるのか、やってみたらどうかなって思ってて、授業を作ってみるかな。So, I think I will have a class, for example, lesson 1, how to set up company. Lesson 2, how to do something. Lesson 3, something. Lesson 4. Is it your service is only for Japanese people or also the Philippine welcome, but in the past stage, for the Japanese people, maybe in the future, I will support Philippine people. They want to go to And also, how about if some ordinary people only just want your advice? You are welcome. It's welcome somebody to watch it. And the minimum, just they want to get it, but they don't know about it. They are scared about the Philippine safe. Somebody like that.
How about yours? How's your business? Still breathing. Then it's really close. Being closed for a while. Diba, last time I have a problem. そう、この人、レストランを持ってるんですよね。持ってるっていうか、まあ、自分ちのダメージでレストランをちょっと始めてみて、1週間かそこからしか確かに、まだやってないところで、ウクライナ戦争が始まっちゃったんで、ウクライナ戦争の影響で、なんていう仕入れ値が高騰しちゃって閉めてるんですよ。一気に手。 And they're not holding it. Already passed it. ウクライナ戦争、あったウクライナ。おー、ヤマト大丈夫？はい、もちろん。子供たちキッチンで買いましたよね。 Yamato din dahil. そうか、そうか。ウクライナ戦争の中は、こういう。 There's a news coming. Basyang is on the way. Basyang is the typhoon. The last one is Typhoon, right? And then now the upcoming typhoon. Basyang. So I'm hoping for that. Thank you, Kuwait. ウクライナ軍は、 Yeah. こういう台風。そう、頑張って。何その、レコードのフレンチフライ、ハッド、ベース、ベースフード。 Special big box. いやいやいや、 That's the main thing. そうベースフード。 And the people living in how much already? Stay 1,000 something. I think I'm going to put the story in my other place in the video. OK。そうそう、マンダリオンっていうところに、この人、できるかなって。言わされる。 And also, I'm interested in on that phone, if I register in my voting register is in. So if I send it to the city hall, Let's do it. What do you do? And then you sell rice and something. Let's do it. Free? Yeah, it's our own house. So the space is free. Okay. There, So, like in the beach, actually, they have a big house. The people there is like a bit English. I don't have friends there. Not like in Halloween, everybody's my friend. Okay. Sometimes I feel I don't belong there. Actually, 大統領選が終わらんと、 Sabi, なんか YouTube 見てくれ、あんまり見てくれないような感じがしてる、僕の中では。 so, actually, みんなめっちゃ見るので、一日に何時間も、2、3時間使って見るので、 you don't understand what they want. 普通の生活して2、3時間も大統領選の情報集めに使ったら、時間ないなっていう。 that's why I'm telling you, all my customer there is not friends. They feel, oh, what's that? They are just amazing every time I understand. Oh, what's that for you? Great. Oh, そうですか。大人いない。もう私ね。そんなところビジネスやろうと思ってた。難しい。爪切り、チャレンジしてみようと思って。はい。道具買ったの全部。
買いました。 Just only passing by that something happened there. It's my last. いや、 If ま it's not working. あ、あれでしょ。そうですか。価格はちょっと高くせないかんです。なんでアクシデントってすぐやめるんだね。ゲストこれやっぱり、 りスタンドアウトするには他がやってないのをやるしかない。でも価格はまあまあ高くなるよね。 I want to continue, but Why you don't want I want to continue, but suddenlyおはようございます。おはようございます。 don't miss. 山本先生、今日のポイント聞きましょうか。はい。そんなことある？はい。はい、わかりました。はい。今日もコンプリートいきましょう。Yeah, I don't think I can bring my camera in the city. Don't want to. でしょ。さっきの話のことを観光すると結構面倒くさいんですよ。もちろんフィリピンの全員とみたいなところもある。まず最初はバランないっていうね、町内会みたいなところに。それから市役所の名前が必要だったりするんですけど、それから BPI って貿易産業省っていうところに必要だったりするんですよ。で、業種によっては食べ物産屋さんによってもの乱製を取るとか、輸出輸入とか貿易をやるんだったらこのライセンスが必要。建設をやるんだったらそのライセンスが必要。山ほど特殊ですよ。それについては、体系的に説明している資料というのは、例えばゼロで説明しているのではないので、これをね、きっと説明したら、そういう、チャンスを今ってもう、考えてみたんですね。それをやればいい。参加してやるんですけど、その記録にとって紹介できるようになります。非常にちっちゃな高熱点をすることになるんですけど、それが基本です。そのことが分かっていれば、そこのところはね、大きなレストランだろう、大きな法人だろうな、そこで出発の話なんで、そこを理解する。どうしたどうした怒ってるの Don't fight now. 見てこれ。 What's that? お土産。アサルボン。お Oh, 土産のジャパン。ありがとうございます。 what's that? これなん Chocolate? かあられなんか3000円。クラック。 Oh, 震災バス法善寺あられ。 fish, meat, なんだ chicken. 食べるのちょっと食べてみオープンオープン。Parang ano? 耳にあげない方がいいよ。お、マイ Parang fish cracker. コ。マイコ。 Marco, oh, masarap. Parang fish cracker. うん。 Diba parang fish cracker? もし、 Yan to! 創業大正9年、震災橋、当然じゃない。震災橋ってどこ？大阪のお菓子だ。美味しいな。なんか Gusto kaya mo to? next week or next week, next week, はいはい。
Oh, where is that? いろいろ。わかる？わかんないな。There's a beach, there's a old house. うん。May mga, mga historical, there's a And lot then, of historical no. places. Have you ever boarded airplane? Airplane tayo. Oh. ちょっと調べないかね。子供が今飛行機に乗るためになんか規制があるのかとか、ワックスに出なきゃいけないんだから、調べなきゃいけないんだけど、Can you hold it? Also, fun fact also. I've never made something like sightseeing videos in Philippines. 最新ビデオにフィリピンにしたいんだ。 That's not really nothing else. It's more fun in Philippines. これ持ってこうかなと思って。これ Oh, ド no. ローン。藤圭さんから借りたドローンです。かなりいい、ね、ドローンで、これ持ってたんで、いろいろな風景、わ動画を撮りたい。ー、すごいよ。 She looks like you're sitting on this side. はい、まあこんな感じで。だから、その、ね、チェック、how to register. じゃあ、今日はこんな感じでマニュアルから失礼したいと思います。バイバイ。まあ僕もある意味観光動画を。LA カフェの中も一瞬だけどね。あ取っちゃいかんって言われるね。あ、あれ撮ったらいかんって言われます。取っちゃいかんって言った。はい。 Really nice. 普通にオファーが出てくるんですか？おかけてくるよ。もう普通通りやってるんですね。普通通りやったよ。バイバイ。バイバイ。バイバイ。サブスクライブ。サブスクライブ。サブスクライブ。マジで普通やった、普通。まあけど、普通やった、普通やったって言ってもさ、はい。主成クラブの飲み会行っても普通に知り合いみんな。あれは映るね。あの状況やら映ると思う。映るでしうん。映る。いや、どこってもフィリピンではこっちの一緒や。それはもうウイルスに国境はないですから。今たまたま僕が強いってね、あれは、たまたまっていうか、ブースターショットやって、ちょうどええ裏劇。はい、どうも、フィリピン以上の案内人の村田です。今日も村監視アロロスの近く作業部屋からお届けします。今回はフィリピン情緒あふれる光景。日本人向けですね。ユーフレードこの人は面白いですよ。ミリエンダをご紹介します。ミリエンダっていうのは、いわゆるおやつ、間食のことを、何でもすぎるのに、とある知り合いいまだに英語もタガログ語大して喋れん。庶民のおやつの代表格とも言える。覚えればいいのに。そしてそのまだ覚えてない。まだ覚えてない。それでは本編、なんかこういう工事のメカニックな仕事をしてるんですかね。車の整備士だし。
英語ぐらい覚えればね、使うんだから。イサウや。いつものソースやね。酸っぱいソース。やっぱイサウはね、日本でも手に入るけどね、やっぱ多分、コストが合うんやろうというふうに言ったね。ああ、そうですか。超やか。はい、お疲れ様です。そんなはず。内容物はあらなかった。はい。あ、山口さん、上がりました。これ多分ちっちゃい木。はい。ちっちゃい木とか、小さい木、食べる量が少ない。はい。これ内容物をこう、きれいに洗いですから、手間がかかって、手間賃と量が合わんってことじゃないかと。ああ、だからないですね。これ絶対手に入るわね。いや、まあそうですね。チキン食いまくるよね。焼き鳥屋では出ないですもんね、あんな部位が。部位がね。ちょっと面倒すぎるんやろ。コストが合わないですかね。あんな普通の身を食べる。食べたネギマとかって150円ぐらいさ。ちょうどちょっとしたのがさ、350円とかで出てきたら、どうしようってなるよね。食べない部位があるんですね。みたいなね。ああ、刺繍。見るとなんか屋台でばっかりだからね、僕。こんな感じで、今回ですか。屋台でストリートフードばっかり食べる。ストリートフードがよっぽど好きみたいな。イベントといえば他にも店じゃなくて屋台で。屋台をですね、お店だったら記憶が1回ぐらいしか、2回か。他にも本当に数限りなくありますが、私の住む地域ではバーベキューが最もポピュラーだと思います。審査してお店に並べてある。This is the Philippines かと。そのお店の人にこのマラでの見てもらいます。ミニストップを日本の焼き鳥に比べると、ミニストップ。はい。そう。そこでビール買って、その前でやる人5分で、ちょっと家族でやるやつね。自宅でなんかカレンデリアみたいなのやる。夕方になったらあそこへ店がバーベキューだ。手に持ったくるような雰囲気じゃないし。
店をやっているのは、このチャンネルで何度かご登場いただいた山根さんではなくて、山根さんの家族、親戚です。山根さんの義理のご両親、つまり山根さんの奥さんのご両親を中心として、その兄弟や姪っ子、そして山根さんの奥さん、それから子供たちがわざわざ協力して運営しているのです。いろんな新聞が手伝いに来ていて、お客さんがいない時でも、お店は常に人が溢れています。お店の片隅で子供たちが TikTok のダンスの練習をし、こういったまったな感じで家族たちの総動員で商売をやっているというスタイルもそうですね。イベリアの取材をしに来たのですが、そのまま迎えに突入。最後はトロトロで山根さんのご家族と一緒に夕食をごちそうになるといったことになりました。でも、あのお店ではお酒の提供はやっていません。お店の子に頼んで、近所の店でビールを買ってきてもらって、お酒はね、持ち込み扱い。で、お店の席でバーベキューをつまみに一杯やるなんていうのも、フィリピンではおなじみの流れです。私のようにお店で飲食する人もいれば、おかずやバーベキューを持ち帰って食べる人も多いです。ご覧いただいた映像の中で、バーベキューを焼いていたのは山根さんの奥さんです。彼女もまたこの店を切り盛りするの一員です。山根さんにはですが、店先に若い女性が立っていた方が売り上げが上がるんだそうです。この辺はフィリピンだけでなく、韓国共通ですね。奥さんはあの店の看板娘、的な役割です。山根さんのご夫婦の年の差は20歳以上。この動画をご覧のほとんどの男性が大好きな年下の若い女性です。皆さん、ですよね。前回、英語を話せない日本人がフィリピンで年下の奥さんをゲットする方法というのを動画でご紹介しましたが、再生回数が大変回っております。ご覧になってない方はぜひどうぞ。大変回っておるな。こういったフィリピンでも興味があるんですね。英語覚えたらええやんっていう。フィリピンで渡航やビザの方法、移住者へのインタビュー、お金の使い方などなど、移住生活にさまざまな情報を伝えています。気になる方は、チャンネル登録と設定を努力せずに最大の利益を得る。そうだね。に関するメールアラート、日常生活をどのように取り組んでいくかからお金が申請の際はどこもメッセージをします。ツイッターもやってます。では、最後まで動画をご覧いただきましてありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。そのやつを見てみますか。でも僕もそれも見ているけど、確かに見ているけどもう一回見ようか。フィリピンから帰ってきても1週間、1日が経ってしまったのか。こうやって日本人の方と知り合ってね、はい。全然悪者の日本人じゃない人に。あ、そうですか。マニラでやったんですか。あれやね、STC クリニックの前で、陰性証明のはいはいはい。PCR 受けるところ。前で。うん。
で、まあ、その日と、その次の日も一緒にご飯行ったりしたね。あ、そうなんですね。うん一人で来られたんですか？一人で来とった。まあ、もう今ちょうど仕事辞めて、時間があるんで。フィリピン来てます。うん。しかもまた、トマっていうところも一緒で、はい。びっくりした。えトマっていうところとか、トマっていう、まあ、あそこホテルが一緒っていうのはあるんだけど、フロアも一緒やって。それは珍しいですね。うん。本当ですか？ほんとね。本当ですか。一応一緒に昔の要塞やったところのエリアの、イントラモロスっていうところに行ってきたね。すごいよね、ダブルライブができるって。すごいですね。1回のライブで2倍のコンテンツ。まあ、大したあれじゃないけど、通知だけは行く気。そうですね。まあ、重要なことかなと思って。治療院でさ、これ YouTube なんて、もっと登録してもらえるように促すならんでね。そうですね。ここでプロもどんどん動画出してくれるんで、だから遊びじゃなくって仕事として YouTube 登録してくれって言ってくれって言って、これプッシュしてないかなと思って、思い、これ絶対登録してもらった方がいい。この、よりみず集一郎チャンネル、よりみずチャンネルね、ジャパニーズ集チャンネルがいいし、英語や意味わからんのに。ちょっと今日のやつで言おう。いかんな。お財布が高い。見た。みたいな話もう分かりやすいパターン。奥さんが日本語ペラペラ。もう、はい、お疲れ様です。頑張りましょ日本人在住者を紹介します。この方はフィリピン在住15年。私よりかなり先輩の在住者なんですが、誰もが羨ましい下の奥さんのそれから3人の新婚さんです。フィリピンで下の奥さんをどうやって見つけてゲットしたのか、そして現地の生活ぶりなど本人と奥さんのお二人に聞いていきます。それでは本編、フィリピンです。
今日はね、私の自宅の近所に住んでる、移住者、在住の日本人ですね。お一人全然世界の方なんですけど、エリさんと釣りに行きました。で、奥さん、お名前なんだっけ？奥さんなんですけど、年の差の話ってちょっと言いにくいんだけど、言っちゃいますね。ネギさん82です。さっき聞いたら、戦中生まれだったんですね。昭和何年？昭和14年。ネギさん82、奥さんですね。ちょっと娘の年の差34。羨ましいですよね。うちはね、同い年です。でもこのおっちゃんめっちゃ柔軟な人よ。あ、そうですか。うん。どちらかというと、40代。今見えない。うん。脳が若い人は。結婚してないですよね。もともと長いですよ。ネギさんもこっち来て2007年に2015年からいるんだけど、何気に進行のパターン。ちょっと間違えてるね。ネギさんってここへ来たことある？フィリピンから日本に来て、で、そのね、お姉さんからフィリピンがそのくらいかって言われて、それを聞かれて、そのフィリピンからのお姉ちゃんが来ないから。別に結婚してたわけじゃないですか。で、その妹と結婚したんです。あ、結婚して、いや、こっちから来てだね。結婚してきた。ああ、なるほど。こっちに来て、結婚して、結婚してみたいな話。その妹とね、ああ。だから結局さ、結婚してっていうのも、働きたいから日本で。うん。あ、なるほどね。そういう関係だったんだね。まあ、よくある。で、日本に行って、あ、やっぱり日本に舞台に出て、行って仕事をしてあるけれど、こっち帰ってきてくれない。2、3年でね、死んでったの。戻ってきたと。あれだって、その何年ぐらい住んでいた？残っていた？そうだね、いつも同じだ。メイドを日本語喋れてる人。だから、メイドは全部日本語喋れる。自由に喋れるんです。いや、だから、ドラマは日本に行って日本語を覚えた。ああ、じゃあでも、日本で仕事して帰ってきた時って、こっちでメイドさんとかやる？何も仕事をやらないんだから、それしかない。あ、そういう人がいるんだ。ありますだから、全部メイド、何人かな変わったな。メイドさんがちょいちょい変わるっていうのは、それはうちもそれこそ、5年で2桁で、10何人変わってます。それはあるけど、でも、そうやって声変えられるぐらい、日本語喋れるあるんですね。それ知らん。やっぱり紹介でさ、ああ、自分に探せないです。そうだよね。言葉通じないとイライラしちゃう。大変。喋れない人は、もう使ってくれない。日本語を喋れるメイドさ